魔法の言葉。人生はあなたを打ちのめそうとするだろう。だが立ち上がり続けるかどうかはあなた次第だ。アーネスト・ヘミングウェイ。老人と海は、キューバの老漁師が84日間も魚が釣れない不漁続きの中、孤独な海で巨大なカジキマグロと死闘を繰り広げる物語である。魚を仕留めるという勝利を手にする一方で、港に戻るまでにサメによって全てを失うという敗北も味わう。でも獲物への敬意とやり遂げたという誇りや達成感が残る。老いた漁師の孤独や衰えは誰にでも訪れる。我々は皆壊れている。それが光が入る場所だ。欠点や傷を持つことは人間にとって自然であり、それらを通して成長や理解が生まれる。今はゆっくり休もう。